いい天気ですわ。で、今日は田植え機の部品が来るのかな。来ていれば私が白柿です。スーパーメカニック NW5 の修理しなきゃいけないんでね。どっちなんだろう。農協さん部品来たのかな。で、これアームちょっとずつ修理してます。もうこんなになっちゃってるよね。部品来たのかな。レールの部品が来そうなので、まあ、準備してます。アッセンブリーじゃなくて全バラやしだ。戻さないから大変や。前の部品も全部きれいにして耳掃除した。頼むガイド大変やね。そうだ、はい、じゃあ俺白カッキー頑張る。イエーイ。はい、かつての自然栽培宇宙米だった田んぼの強化エリアを後ろに行きます。スーパーメカニックの田植え機の修理の間私が代わりになりますけど、ここすごいのよ。このやばい奇襲スズメだらけ。もうずっと無農薬で作ってたんでね、こうなっちゃうんだよな。この地走り系はなんとかしてほしいわ。ちょっと丁寧に白書きしたいと思います。イエイ。
まくできたかな。じゃあ休憩に行きます。お、レールついた。これよ、このステンレス板がちょっと部品を注文してなかったのね。これは千枚は絶対手が入らんところにネジがね。どうせいっちゃうんだよな。はい、第2クォーター田植え機まだ修理続行中だったので私が乗ります。イエイ。エリア終わったんで降りたと思います。お昼です。にゃすごいね。バッチリ直ってる。新品レール。これはまだ500時間使う。まだ5年使えるんだ。5年どころか前、バックアップマシンだったら永遠と使えるわ。エンジンは永遠やもん。
だから次に新規で5年とかなんでそしたらアゼニアクラッチが調子悪かったけどワイヤー切れとった。じゃあワイヤーこれここワイヤー引っ張っておいてこれこれこれはいはいはい、これ引っ張ってこれをこう押されてクラッチ切れね。ああなるほどな。で、まあ、ワイヤー調整やなと思って、ね、確認せんかってっていう、うん、気付けかって誇張するしてんちよ、うん、で、ま、でスッチ入れたら全く動いてないあれと思ってサーボのわけないかなってこれちょっと軽いあ、ちぎれとる。本当はつながっとらね。うん、だからよ結局全然引っ張らんから。ワイヤー調整だけで済むかなと思ったけど。それは無理や。そしたら、こうやって帰るのとこは。まあ。これは切れねえ。もしあれなら切ってもいいし、量ダブらんようにする。アゼニアでほら、たぶん重ねて植えることになる。まあ、かしかも重ねとる、うん、ほら、ちょっと動かしてみる。いや、大丈夫だ、うん、どうせ切れとれんの。ああ、植え付け。お、ほな回してみるか。はい、で、じゃあ、これ全部ゲージで測って非正規にしたんか。標準に回してやるわ。わかった。爪は変えとらんけね。爪は変えたよ。あ、爪も新品系。爪変えんの。もうスレッド。あ、じゃあ分かった分かった。全部変えたら変えて、ほんで同調。うん。見たら全部そので測って。その手で植え付け量の設定も変えるわ。標準の時には標準モードにして。うん。また。標準モードにして標準の上ナイトリーデをして、まあ、調整して。よくやな、工具ね、工具ね、工具レールに置いて一発目でガチャン。ちょっと来たことない。ちょっと来たくない。あのゲージもな。こういうとこに絶対なんか起きたくない。この整備したらね、この車体とかにね、工具置いたら絶対ダメね。そうや。基本ね、自動車屋さんとか許されているわ。うん。やっぱね、ちょっと来たくなるんでね、ヘッドの上とか。素晴らしい。そしたら午後からこっちの腰一発くんベーターの比重を測って明日の田植えに備えます。ネオベーター腰一発くん。明日から植えるミルキーとカグラモチに使う肥料の比重を測ります。腰一発くんネオベーター。これね、高窒素型で 25% ね、今までの腰一発くんの2号ってやつやったかな、これはもう 20% ぐらいやったかな。ということで、ちょっとコスト削減になっています。まあ入れる量も少なくて済むし、田植えの労力も軽減されるという肥料でございます。で、前回比重測ってて、このパイプ肥料パイプがもう固着してて、もう硬くて、ここなんかワイヤーで結んでありますね。ここが壊れて、ですから抜きたくないったらファンの方から抜かなくても測れますよ、下にバケット置けばみたいなこと言われて
ちょっとやってみます。飛び散らないかちょっと心配だけど、これでうまくいくんじゃないかね。いい。左側2本だけ入れます。で、植え付ける下げて。ピッチ、オン。ちょっとはみ出てるぞ。そしたら一回戻します。でもう一回セットする。次は本番。何粒か飛び散るじゃん。よいしょ。これ 5g 刻みなんで525だな。よし、ネオベータ 525g でセットするんだけど、いつもここに書いときます。忘れるんでね。よし、いや、ベータ525g と、OK。そしたらセッティング、株価60と施肥は37キロなので、ところが大豆だと先にまくって半分にします。まあ37やけど18にしとこう。18、まあ合計2倍にしたら36キロだけど、まあこんなもんだろう。でこの比重を525に下げる。よし。でさっき爪が新品になったって言ってたので、少なにでいきます。直これでだいたいワセと同じ、単あたり14箱の設定なんで、うまくいけばと思いますけど、まあちょっとまだミルキーの苗が若いんでね、どうなるか、まあ、明日ちょっとやってみます。で短い、まあ、朝一でスタートか。はい、よし、これでいきたいと思いますね。あとはどうなるかっていうところです。イエー。はい、田植えも終盤戦です。明日から残り、約11ヘクタールの、ミルキークイーンと河原町植え切りたいと思います。まあ満身創痍の NW5 ですけど、今回レールは変えたんで大丈夫じゃないかなと思ってますけど、まあこの最後の状態で、来年バックアップマシンにこれを残すか
ね、NSU 残すか、まあ、その辺はちょっと判断したいと思いますが、新品の NW5 はもうすでに注文してあります、ね、もう最近久保田さんもね前の年に言っとかないと、ね、新品はなかなか手に入れづらくなってますんでね、買ってあります。で、アイガモロボットとかアクアポートで、これからの水田当番にパディッチとか、また他のいろんなあの水管理システムも取り付けていきますし、あと扶養小学校のタオルもまだ残ってますので、子どもたちのタオルも頑張っていきたいと思いますが、とにかく無事にあと11ヘクタール頑張って植えていきたいと思います。イエーイ。